ートレース琵琶湖 G3 第11回イースタンヤング開催の5日目、いよいよ佳境の3つの準優勝戦が争われます。まずは1つ目、第10レースの準優勝戦。優勝戦への勝ち上がり条件は違反なしの2着以上入線です。1号艇の前に2号艇がいますが、枠なり進入でしょうか。対戦メンバー、1号艇関博也、2号艇井上忠政、3号艇藤田俊介、4号艇香川壮太、5号艇中島修司、6号艇吉田雄平です。インコースゆっくりと1号艇の関、イースタンヤング6年連続の優勝戦進出なるか。2コース2号艇の井上、近況は連続で優勝中、人気のドリーム組が1コース2コース。3コース角受け3号艇藤田、今年3回目の優勝なるか。4角4号艇の香川、5コース5号艇の中島、香川中島地元2人のワンツー両立があるか。6コース6号艇の吉田、琵琶湖イースタン連続優勝があるか。3対3の枠なり。北東の追い風は変わらず、2メーター箱は2センチ。第10レース準優勝戦、1番2番3番ダッシュ、4番5番6番です。1秒前、スタートしました。スロー算定、わずかに好スタート。1番2番3番4号艇が若干出るか。1周1マーク、逃げる1号艇関を2号艇井上がまくっていった。1号艇が受け止めた、内を切り込んで3号艇、さらには4番5番6番旋回バックステッチ。さあ1号艇が膨らんで刺した、3号艇藤田俊介2停止に先行しました。さあ2番手焦点で4号艇5号艇1号艇2号艇4艇が並んで、すぐ後方に6号艇。1周2マークの攻防、スタートは正常。トップ旋回は3号艇の藤田俊介、2番手4号艇1号艇さらに2番5番ホーム直線コースに帰って、外から1号艇人気の関博也若干先行するも、後方から2号艇5号艇4号艇が接近。さあ1番と2番、関と井上、2番手は追加。レースは2周目1マーク、2号艇井上また握っていく、つけて回っていくんですが、打ちしまった1号艇関がバウンド、2号艇も煽られました。バックステッチ相手、単独の2番手は1号艇の関博也、上位体系が3番と1番、後方今度は3番手は追加。2号艇5号艇4号艇2号艇の井上若干先行する、単独の3番でか、上位体系が3-1-2。レースは2周目にマーク、先頭は3号艇の藤田俊介129期生、2番手は1号艇の関博也、3番手は2号艇の井上忠政、上位体系が3号艇1号艇2号艇後方は4番5番、地元の2人は4番忠政。挑戦第10レースを勝ちました3号艇藤田俊介選手です。お疲れ様でした。お疲れ様でした。まずは輸出一番乗りです。はい、お気持ちどうですか。はい、嬉しいです。はい、では早速レース振り返っていきます。並び枠なりの3対3の進入でした。やっぱり外もね、ちょっとこう伸び系の選手もいる中でしたが、はい、まずスタートはタイミング08近辺しっかり行きましたよね。はい、はい、全速で、全速で、はい、行きました。1マークは2号艇が上を行きました。はい、これは想定してましたか。想定はしてなかったです。あ、そうだったんですね。はい、もう自分が上行く気満々だったんですけど、うん、2が行ってくれたんで、しっかり差しに切り替えて刺さりました。はい、船足いかがですか。その辺のターン周りの足はずっといいですね。あ、はい、いいところでキープできていると。そうですね。うん、はい、ちなみに展示タイムが少し他のメンバーより大きかったんですけれども、はい、うんうんうん、このあたりのバランスっていうのは、バランスは、はい、けどスリットスタートしてからの足とかは特訓、あ、特訓展示はそんなに大差なかったんで、うん、まあ、数字は気にせず行きました。あ、そうだったんですね。はい、じゃあ全体的に優勝戦に向けては納得の感じですか。うん、まだ足りないですね。多分上には上がいっぱいいますね。何か調整考えますか。は、今のそうですね、乗り心地キープしながらちょっと考えます。うん、はいはい、これが自身6度目の優勝戦ということにもなりそうですが、はい、初優勝に向けてそろそろしたいですね。楽しみですよね。はい、はい、では最後にもう一アピールいただきたいと思います。はい、明日は優勝だけ考えて、朝から調整して優勝できるように、頑張ります。応援お願いします。第10レース準優勝戦を勝ちました藤田俊介選手でした。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。10レースの競争成績です。1着3番藤田俊介、2着1番関博也、3着5番
今日のボートレース琵琶湖の決まり手は逃げ、差し、まくり、まくり差し、抜きとまさに様々。あと2つのカードのレース展開はどうなるか。開催の5日目、水面は2つ目の準優勝戦第11レースです。どうやら枠なりか。対戦メンバー1号艇上田健太、2号艇澤田直也、3号艇金田智弘、4号艇畑田太一、5号艇前田敦也、6号艇黒野元樹です。インコースに1号艇の上田健太、今年4回目の優勝戦進出なるか、琵琶湖初優出なるかの人気の陰線です。2コースに2号艇の澤田直也、地元最後の砦が優出チャレンジ。3コース角、展示通り引っ張っていきました3号艇の金田、今年2回目の優出なるか、チルトは 2.5 度。4コース付近4号艇の畑田、今年4回目の優出なるか。5コースに5号艇の前田敦也、琵琶湖連続優出あるか。6コースは6号艇の黒野は今年6回目の優勝戦進出があるか。2対4の3カードスタイル、風は変わらず追い風、北東2メーター波高2センチ、11レース準優勝戦。1番2番ダッシュ、3番4番5番6番です。スタートしました。2コース3コースがコーススタート。1号艇が若干へこんだ、1センチマーク。3カードから3号艇金田が出る、金田がまくるが、いや1号艇が先に回った、内切り込んで2号艇、5号艇、4号艇、3人は6番バックステッチ。さあ差し合戦、内から3艇が並んだ、4号艇、5号艇、2号艇、差した4号艇の畑田大志、一定陣先行。すぐ後方6番5番2番が3艇が2番手争い、最後方は1番3番です。一周にマーク、スタートは正常。さあ6番が先に行った、握って4号艇、内を切り込んで5号艇、2号艇、ホーム直線コースに帰って、さあここは4号艇の畑田先行、先頭か、内から5号艇の前田敦也。さあ5番と4番と2番、さあ3艇がトップ争いから、外から4号艇の畑田大志が判定陣先行するか。2周目1マーク、澤田も内から突っ張っていくんですが、今度は真ん中から5号艇の前田敦也先頭に立った。2番手争いは4号艇、2号艇、外から4号艇の畑田大志、2番手優勢か、いや内から2号艇、澤田直也。さあ2号艇、4号艇が並んだラップ状態、2番手争い、後方は6、1、3でレースは2周目2マーク。先頭5号艇の前田敦也、2番手争いは2号艇、4号艇、交差旋回から今度は2号艇の地元の澤田が行ってしまい出た。4号艇の畑田、3番手交代、上位体系を変わって5号艇、2号艇、4号艇。さあここも波乱の展開、レースは最終周回1マーク。先頭は道中逆転、5号艇の前田敦也、2番手争いは2号艇の澤田がどうやら2番手優勢か、4号艇の畑田が3番手、上位体系が5号艇、2号艇、4号艇もまだ2番手、3番手、定冠差は詰まってくるか。最終ターンマグの旋回、先頭5号艇の前田、琵琶湖連続優勝、今年9回目の優勝戦進出が目の前。2番手は2号艇の澤田、澤田今年は初優勝、4号艇の畑田が3番手、5二4で、ここも第11レースは波乱の決着で間もなくゴール。先頭5番の前田、五輪2番の澤田、4番の畑田、1番上田健太、6番の黒野、3番金田がゴールインです。以上第11レース準優勝戦でした。準優勝戦11レースを勝ちました5号艇前田敦也選手です。お疲れ様でした。ありがとうございました。直前で整備もしました。はい、よかったですか。いい方向に行ったと思います、今日は。はい、それではレースを見ながら振り返っていきます。並び枠なりでしたが、2対4の進入で3コースは角を引きました。いろいろイメージもされてたんじゃないですか。1マーク、そうですね、3番がまくってたらどっか、間まくり出したいなとはずっと思ってたんで、はいはい、まず1マークここ入っていきました。いいとこは入れたと思います。そこからなんですが、はい、外には2番、内には4番、並走しました。バックの船足はどういう体感の評価ですか。準優入っても見劣りしないぐらいの足になってたんで、はい、うん、今日はだいぶいい調整ができてると思ってたんで、まあ、自信持って、はいはい、いけたと思います。2マークも2手行かせて刺しました。はいはい、外からまだ4号艇もいましたけれども、じゃあ、直前のピストンリングの交換というのは、はい、これあれ新しいものに変えたんですか。新品2本入れたんですけど、はい、意外と2本入れても回転出てくれたんで、うんうん、まあ、下ちょっと今入ってるリングもう一回チェックして、はい、うん、どうしようかなってまたちょっと考えます、はい、時間もしっかり使って、はい、一番いい状態に、はい、うん、今節スタートもタイミング的には結構決まってると思いますが、どうですか。やっとダッシュで
まともなスタートがいけたかなって感じなんで、はい、明日、まあ、スローからいければ、はい、スローのがなんとなく感動りいけてるんで、そうですか、はい、ダッシュよりはスローがいいかなと思います。今のも0708ぐらいでした。なんとかいいスタートいけたと思います、うん、はい、勝利が上がってこのあと12レース翔選手も走ります、はい、応援しますよね。はい、弟応援してください。今からはぜひ一緒に輸出できればね、はい、最高ですもんね、はい、さあそれでは最後に優勝に向けて一言いただきたいと思います。はい、琵琶湖をもう一度、ね、優勝できるように明日は精一杯走りたいと思います。応援よろしくお願いします。11レース準優勝戦を勝ちました前田敦也選手でした。ありがとうございました。ありがとうございました。11レース競争成績です。1着5番前田敦也、2着2番澤田直也、3着4番ボートレース琵琶湖で行われております、シリーズ5日目、ここまで2つの準優勝戦が行われましたけれども波乱の決着が続いております。さあこの12レース1号艇には豊田健志郎選手となっていまして、モータースタート力テクニックで、インから押し切りになるか、そして2号艇は今節琵琶湖初登場となりました青木蓮選手、前節ボートレース戸田で自身初 V を飾りまして、その勢いのままにここも優勝切符なるでしょうか。そして先ほど11レース6枠の上田がいいピット離れ、5号艇の中道どうやら6コースか定段から離れております。ボートレース琵琶湖 G3 第11回イースタンヤング開催の5日目、佳境の順位は波乱の展開が続きました。水面は最終12レース3つ目の準優勝戦です。対戦メンバー1号艇豊田健志郎、2号艇青木蓮、3号艇竹間龍生、4号艇前田翔、5号艇中道大輔、6号艇上田龍生です。まだバック側インコース1号艇豊田健志郎、予選トップから優勝戦1枠ゲットなるか、1番人気の陰線、2コースに2号艇の青木、直前デビュー初 V から連続優出なるか、3コース3号艇の竹間龍生、琵琶湖連続優出なるか、同期の2人が2コース3コース、4コース角4号艇の前田翔、兄に続いて優出なるか、5コースに6号艇の上田龍生、トーチ6回目のファイナルあるか、6コース周り5号艇の中道、近況連続優出にチャレンジ、進入スタイルは3対3、追い風は変わらず10秒前、最終12レース準優勝戦、1番、2番、3番、ダッシュ、4番、6番、5番です。1秒前スタートしました。スロー算定が好スタート、1号艇2号艇3号艇1番2番3番、一周1マーク、1号艇豊田がインから逃げる、3号艇がまくって攻める、内を切り込んで2号艇後方から4番6番5番追走バックステッチ、さあインコースから押し切った、先頭は1番人気1号艇豊田健志郎、さあ2番倒せが注目で4号艇2号艇さらには3号艇か、真ん中通って4号艇前田翔わずかに先行する、一周2マークの攻防スタートは正常でした。先頭1号艇豊田2番倒せを2号艇が握ってきた、内を切り込んで4号艇、さあ刺した4号艇前田かける2番手優勢か、外から2号艇青木蓮、さあ4号艇2号艇が並んで注目は4番と2番の2番たらせ優秀たらせ、レースは2周目1マーク、内から6番上田も接近ですが2号艇が握っていった、内内回って4号艇の前田かける、さあ前田かけるが2番手優勢、外から2号艇の青木蓮が3番手、上部の3人が接近戦の1番4番2番、後方は若干水が空いて4番手以降は6号艇5号艇3号艇、レースは2周目2マークの旋回、トップ旋回1番人気1号艇の豊田健志郎、2番手争いどうだ、2号艇がバタついた、4号艇の前田かける、ここで単独の2番手安全圏、水が空いて2号艇の青木蓮は3番手、上部の3人が1号艇4号艇2号艇、勝ちました1号艇豊田健志郎選手です。お疲れ様でした。はい、よろしく。スタート際どかったです。ついてました。そこもやっぱりついてましたね。ついてました完全にそれではレースを振り返ります。並び本番1-2-3-4-6-5となりました。スタートもその際だなっていう景色でしたか。いやいや、僕はもう10と思って行ってるので、あ、そうですか。ちょっとそこの誤差が、はい、
うん、正直ちょっと発売時間とかも変わってたので、昨日と、はい、うん、それがだいぶ影響したんじゃないかなと思いますね。ちょっと届きすぎたというところだったんですね、はい、ただ1マークは先回ってもう押し切っていきました、はい、今日の体感はいかがでしたか。いやちょっとターン合ってないですね。初動とか行き足伸びはあの自分好みにできてるんですけど、はい、なんかターンが一番良くなかったですね今日は。具体的にはどういう前に進んでないというか、はい、ちょっと回転が足らないのかなって思います。はい、また明日ちょっと雨の予報も出ています。まあちょっと1日かけて調整してですね、はい、昨日は昨日で回転あまりすぎて進んでなかったので、そこら辺はいい調整しようかなと思います。はい、明日は優勝戦1号艇になりました。今年 V6 に向けてというところではこれ大きいですよね。ここ勝てば、まあ、そうですね、1号艇なので、とりあえずは逃げるのみですね。はい、はい、では明日優勝に向けて一言いただきましょう。はい、逃げます、お願いします。12レースを勝ちました豊田健志郎選手でした。ありがとうございました。はい、12レース競争成績1着1番豊田健志郎、2着4番前田翔、3着2番青